さて、今回は、去る2月20日に品川で、行われたタミヤ公式大会、ミニ四駆 GP の参加レポートを、お送りします。公式大会への参加方法や、雰囲気を感じてもらえれば、幸いです。時に、ブーム時にミニ四駆を、やっていた方は気になることがあると思います。大人も出場できるの？と。当時の公式レースといえば、年齢制限が設けられており、中学生以下は参加できない上、出場するには事前の、抽選に当選する必要がありましたが、昨今のレースでは、基本的に当日参加 OK な上、年齢制限がありません。場合によっては、事前登録が必要な場合もありますので、あらかじめ調べてからレースの、準備をしましょう。レース開始前に練習走行時間が、設けられる場合がありますので、1時間前には会場に、到着すると良いでしょう。というわけで、会場に着いたら、まずエントリーシールと、参加手順書を受付でもらいます。参加手順書には、タイムスケジュールから大会ルールまで、記載されていますので、必ず目を通しましょう。とりあえず知っておきたいのが、クラスの存在と一次予選の、回数です。今年のレースは、ジュニアクラス、オープンクラス、シャーシ限定クラスの、3クラスが存在します。大人な方々は、オープンクラスとシャーシ限定クラスに、出場することができます。各クラスは同時進行で、予選が行われますので、好きなクラスに参加しましょう。一次予選は午前と午後で、2回行われます。午前の一次予選で負けてしまった場合も、午後の一次予選に参加することができます。午前の一次予選で予選通過した場合は、午後は予選通過していないクラスの、一次予選に参加することが、できます。最低でも2回、レースに参加するチャンスがあります。レースは、一次予選、二次予選、決勝、優勝決定戦含む、と、進行します。つまりは、4回連続でレースに勝つことが、できれば優勝となります。簡単に見えますが、基本的に1レース5人で、レースが行われますので、優勝するには、20周完走する必要がある上、16人前後のレーサーに、勝利する必要があります。その他の詳細は、タミヤ公式ホームページ等で、確認してください。さて、今回のレースは、前回作成したナックルブレーカーで、参加します。正直なところ、この動画を作ってるのがレースの数ヶ月後なので、記憶が曖昧なところがあります。ご了承ください。この日のレースは、事前の練習走行が、なかったので、オープンコースでマシンの走りを、チェックします。ダメだこりゃダメだこりゃ セッティングを変更する時間がなかったので午前のレースはモーターをハイパーダッシュ2に変更して挑みます自分のエントリーカードの番号が呼ばれたら車検へ向かいましょうこの日のシャーシ限定クラスはスーパー X、WX シャーシ限定ですナックルブレーカーを使用したのはこのためですシャーシ限定クラスの方が出場者が少ない傾向がありますので午前はシャーシ限定クラスでエントリーしたいと思いますファイナルラップ無事、車検を通過し、レース開始目前です。こう見えても、浮き主は、数々のレースで入賞した経験を持ちます。
一次予選ぐらいは余裕で通過したいもので1周目でコースアウトしました。スピードは悪くなかったのですが、テーブルトップの着地でフロントが浮いてしまいました。オープンコースでも不安定だったので、ここでマシンセッティングを変更します。芝セクションでの減速が見られなかったので、安定性を増すため径が小さい標準のホイールに戻しました。リアにはマスダンパーを一つ追加し、下段ローラーを上段と同じものに変更しました。またアンダーガードとしてリア FRP も追加しています。フロントのマスダンパーはヘビーに変更し、その重量はスプリントダッシュモーターでカバーする目論みです。早速オープンコースで挙動をチェックしましょう。バッチリのような気がします。さあ午後の一次予選です。果たして予選通過することができるのでしょうか。そもそも完走できるのでしょうか。あれ、芝でめっちゃ食われて遅い気がする。ダメだこりゃ。先日の公式大会では決勝まで行ったのですが、今回は残念ながら一次予選敗退と終わりました。ホイールを変更したのが失敗でした。公式大会ではレース以外にも限定商品の販売やコンクールデレガンス、お楽しみ抽選会等も行われます。一日中楽しめますので、参加したことがない方はぜひ参加してみてください。さて次回はニコニコ動画でいただいた質問コメントにコメントしていきたいと思います。こんなうプ主でよろしければガンガン答えますので、質問お待ちしています。